2階を人が歩くんですよ。どうも、オカルトコレクター田中俊之です。どうも、元仮想場職員の下田花尾です。これやりだしたらまた一緒になる。ほんまやね。何これ横から見たらプジョーみたいやね。プジョーってあるやん、あの車のこんなマークじゃない。でも全然ちゃうけどね。そうですか。俺はそんなつもりでやってない。そうですか、この前さ、職務質問されて、警察で捕まったんですよね。捕まってないわ。で、え、今日出てきたんだっけ。いや、早いんかな。もうから結構長いこと拘束されてんで。結構な、呪物持ってるだけで。呪物持ってるだけで。呪物罪。呪物罪って何や。君呪物持ってるね、逮捕を言うて。こう人をこう、恐ろしい目に遭わせた。そうそう。その職務質問あった時に、階段を聞いたよ、警察の人から。警察の人から あの前回ね、だから、ね、はい、教えていただいた。はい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 。でもう一人も教えてくれて、え、二人とも持ってたとか話を。そうそう。ほう。もう俺がしつこくしつこく聞いて、もう逆にもう警察の方、帰ろうとしてくれて、俺がもうちょっと待て言うて、なんかあるでしょ、なんかうわめんどくさ、うわめんどくさいのに引っかかって思ったやろね、警察もね、もうこんな顔してたから、こう、せやん、うわ早く帰りたいな言うて、なんかあるでしょって言ってたら、もう一人の人は、いやもうなんかそんなんもうないよみたいな。ああはい。もうこう身長低い人、前に話してくれた人は結構いい話だったっすよね。積極的に話してくれた、もう一人の人はちょっとこう後ろに、ないないみたいな。いやもう面倒くさいなみたいな。はいはいはい。でもその人が、ゾゾゾさんみたいなのって言うてる。ゾゾゾ見てるのはそっち。ってことは見てるやん。逆に見てへんもんね。逆に見て、ちらっと見たことある。で、いや、なんかあるでしょって言ってたら、いや、交番。いいの？その交番までもう言っちゃって。ええんちゃう？ほんま？オッケー、じゃあ。やめとこわ。まあ、とある交番にした方がいいんですか。はい。とある交番な。はい。そこって、庭園がある、まあ、これ分かる人には分かると思う。まあまあまあ、はいはいはい、まあ分かりました。はい、家の近くやわ。家ってどこでしたっけ。東京都江東区常盤2の3の11方向、あ、もうおい、危ない、ああいうとこね。 Google マップ登録されてんのよ。めっちゃ怒ってたね。怒ってる。なんで登録すんねんって、住所言うからやん。だからそれ、いや、その人も良かれと思って登録したい。だから鬼滅の刃のなぜ人を食うと鬼やからやんみたいな感じやで、それ。だからいやいや、違う、他の住民おるからさ。そうやね、そりゃそうやで、はい。だから近くの交番やけど、2階建てやねんって、はい、でそこまあよう言うんがね、2階を人が歩くんですよ。ああまあなんかようある話やね、で2階行ったら誰もいないんですよ、うん、っていう、まあそれだけや、それだけやねんけど、そこに面した公園、だ公園の片隅にあるから、その交番って、そこの庭園、大きい庭園って、これ不思議大百科でも言ったかもしれんけど、怪談師のサル君っていう人がね、サル君から教えてもらったけど、そこってな、肉片が出る、肉の塊。肉の塊、ほう。そこの庭園って、真ん中に大きい湖がある、ね、はい。そこに夜な夜な、肉の塊がプカーって浮いてるの。ほうほう。それを警備員が何回も見てるの。はい。そういう怪異が起こる場所や。ほう、不思議やね。ヌッペフホフっていう。あ、ヌッペフホフね。みたいなもの。あ、ほんまに肉界の妖怪みたいなやつや。そう。それが出るっていう噂があんね、古いところですからね、庭園も。岩崎弥太郎が書いとって、なんか。で、日本中かの奇跡、はい、変な石とか岩とかをそこに集めてんねん。あ、そうなんや、あそこ。そう。へぇ。なんか変なパワーあるんじゃない、肉の塊が出て、でその片隅にある交番の上に歩くっていうから、もしかしたら俺肉の塊が歩いてんちゃうかな。うわ気持ち悪い、ほんまやね。だから下田さん、はい、万引きして捕まってくれへん、で行ってくれへん。いやいやいや、もうそうなん、万引きでええから。いやいや、もう署に行くんちゃう、そうなったら。一回だから、それじゃあ、そこの交番行って、フルチになって
いやそう、でもそこでフルチンになったとしてももう2階には上げてくれへんのじゃん。そうか、難しいよ2階に上がるのは、なかなか難しいよ。じゃあもうあの言っていいことと悪いことあんねん。YouTube でもええことと悪いことあんねん。あ、そうなん、はい、ダメダメダメ、危ない危ない、まあ、そういうね、はい、やっぱ警察あの外には漏れない怪現象っていうのが起こってんねんな、うん、おお面白いですね、はい、いやありがとうございます。だから今日もね、うん、ヌッペフォフさんすごいいい話聞かせて、誰がヌッペフォフやねん。ほんまありがとうございます。誰が肉の塊、肉ないやろほぼ。ほんまやね、うん、ヌッペフホフに肉提供してんじゃん。俺が自らでや、ね、これ使ってくださいって。はい、皆さんそれでは本日もご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。こんな顔してた。